皆さんこんにちは。ゆっくり霊夢です。同じくゆっくり魔理沙だぜ。ゆっくりヨウムちゃんです。幽霊のゆる子です。今回はハードオフで買ってきたグラボをリフローするよ。これはハードオフのジャンクコーナーで買ってきたんだぜ。値段は2200円だったよ。これは GTX780 なんだよ。GTX780 が2200円だったんだよ。しかし見事に壊れていたんだぜ。すでに過去の動画で確認してるんだよ。とりあえずどんな風になるのか試してみるよ。このパソコンはハードオフ浜松シトロ店で買ったんだよ。これは大当たりジャンクだったんだぜ。それじゃあこのパソコンで動作確認をしてみるよ。グラボを取り付けるよ。ジャンクパーツはパソコンを壊す可能性があるけれど、すでに別のパソコンに取り付けて確認済みだから安心だぜ。最初はボロいパソコンに取り付けたんだよ。ジャンクパーツを取り付けて他のパーツを巻き込んじゃうことってあるよね。補助電源を取り付けるよ。それじゃあどんな画面が出るのか確認するぜ。スイッチオン。画面がサーサーだね。これはひどい画面だね。こんな画面では使い物にならないぜ。グラボをヒートガンでリフローするよ。まずは作業マットを用意するよ。これはとっても便利なマットだよ。小物を分解するのにちょうどいいぜ。このマットは耐熱性もあるんだよ。500度くらいまでなら耐えられるんだよ。これからネジを外していくよ。グラボのリフローは久しぶりだぜ。オーブンで焼く人もいれば、アイロンを使ってリフローする人もいるね。GPU のハンダクラックを溶かしちゃえばそれでいいんだよ。しかしハンダクラックが原因じゃなかったら直しようがないんだぜ。メモリーの異常だったら直せないよね。リフローに成功してもすぐ壊れちゃうけどね。一度だけ成功したと思ったらすぐ壊れたよ。それは成功とは言わないぜ。過去のリフロー動画もリンクを貼っておいたよ。これがもしリフロー失敗品だったら終わっちゃうね。リフローに成功するのはブロックノイズ程度だもんね。壊れたグラボでもそれなりの値段がついているぜ。それだけグラボが高いってことだよね。今回は割と簡単に分解できたよ。ネジのサイズもほとんど同じだったよ。これはグリスを塗り直した痕跡があるぜ。封印シールも貼ってなかったし。絶対に分解歴があるね。グリスを拭き取ってみるよ。簡単に綺麗になっちゃったぜ。これはあまり嬉しいことじゃないね。鉄カスのグリスカピカピの方がいいよね。GTX780 は古いから分解歴がなければグリスカピカピだよね。それじゃあヒートガンで GPU を炙ってみるぜ。ヒートガンは巻き多製を使うよ。安物のヒートガンよりもはるかに性能がいいんだよ。出力が細かく調整できるんだよ。安物だとハイトローの2段階程度なんだぜ。これは温度計だよ。何度まで上がるかな？それじゃあ早速ヒートガンで GPU を熱するよ。ヒートガンを当てるとどんどん温度が上がっていくぜ。GPU がありえないような温度になっているね。ゲームをやっている時にこんなに熱くなったらすぐに熱暴走しちゃうよね。グラボリフローが成功するかどうかは運次第だね。起動しないグラボだってリフローで治ることがあるんだぜ。このグラボを買ったお店はハードオフ構造辞典だよ。構造辞典は愛知県春日井市にあるんだよ。構造辞典から一番近いのは多治見店だよね。距離は長いが国道19号のおかげでとても早いんだぜ。構造辞典はジャンクパソコンがすごく高かったね。長期在庫がたくさんあったよね。売れない値段でいつまでも並べておくのは損失だよね。一般的な小売店なら経営が行き詰まるぜ。一般的な小売店の原価率は高いもんね。一般的な小売店は手形やかけて仕入れているんだよ。ディスカウントストアは現金一括でコストを下げているけどね。ディスカウントストアの原価率だって高いんだぜ。
商品1個で1円の利益ってなものまであるよね。一般的な小売店は商品の回転率が悪いと資金ショートしちゃうよね。ハードオフは買い取り価格が激安だから長期在庫を抱えても十分儲かるんだよね。100円で買い取ったものに数千円という値段をつけて売っているんだぜ。ただで引き取ったものにも値段がついているね。このグラボだって買い取り価格は激安だったんじゃない？せいぜい100円とか200円程度じゃないかな。原価よりも粗利の方が高いと思うぜ。ここまで熱しちゃうと基盤にもダメージがあるよね。回路もダメージを受けているんじゃない？コンデンサーもダメージを受けているよね。通常はアルミホイルに包むのが一般的だが、どっちにしても全体的に熱くなるもんね。アルミホイルに包まなくても成功したことがあったよね。このヒートガンは何か調理にも使えそうだね。さつまいもをヒートガンで炙ったことならあるぜ。表面が少し柔らかくなるだけで全然食べられなかったね。もっと薄いものじゃないと調理はできないね。薄い肉ならヒートガンでも調理できそうだね。分厚い肉だとミディアムになってしまうぜ。そろそろいいかな。それじゃあヒートガンも切って冷えるのを待つよ。まだすごく熱いんだよ。熱いうちに触るとハンダが割れちゃうんだぜ。しばらく放置しておかなくっちゃね。ヒートガンもなかなか冷えないね。ヒートガンも熱いうちに触ると火傷しちゃうよね。耐熱マットにしばらく放置しておくぜ。グラボはもうそろそろいいかな。それじゃあ組み立てて動作確認してみるよ。GPU にグリスを塗らなくっちゃね。安物のグリスを塗るぜ。これは安物グリスで十分だよね。これはメルカリで買ったんだよ。冷えないことはないけど水っぽいよね。水分が多いんじゃないのか？これじゃあ水増しグリスだね。それじゃあ早速組み立てていくよ。ネジをはめていくよ。このマットのおかげでネジの位置がわかりやすいぜ。GPU のネジははめるときに気をつけなくっちゃね。ここが均等に締めていかないとね。小さいネジは全部サイズが同じだったからわかりやすいよ。いやらしいグラボだと場所によってネジのサイズが違うんだぜ。ネジをバラバラにしちゃうとわからなくなるよね。はめたネジが外せなくなることもあるね。それじゃあグラボをパソコンに接続してみるよ。グラボをスロットに取り付けるぜ。綺麗に映るようになるかな。変なノイズが出なくなるといいね。グラボをネジで固定するよ。補助電源を取り付けて完成だぜ。それじゃあ早速電源を入れるよ。スイッチオン。あれれ？全然直ってないじゃないか。これはとってもおかしいね。おかしかったら笑えばいいんじゃない？とりあえずこのまま起動してみるよ。解像度もおかしいぜ。おかしかったら笑えばいいんじゃない？デバイスマネージャーで調べてみるよ。びっくりマークがついているぜ。相変わらずノイズも出ているね。これはもうお手上げ状態だぜ。このグラボは使い物にならなかったね。こんな状態でも売れば少しはお金になるはずだよ。そうだね、グラボは壊れていても値段がつくもんね。今回はグラボリフローに失敗したぜ。ご視聴ありがとうございました。